これからお風呂ですよ、きなこさん。お風呂嫌だから倒れたふりしてんの？あなたお風呂嫌なんですね。お風呂行きますよ。わかりましたか？きなこさん、お風呂行きますよ。きなちゃん、きなこケッケがすごいよ。見てこれ、見てこれ、きなちゃんケッケがすごい。イカおやつ食べる？はい、お座りして。ちょっと待ってよ。お座りして。なんか男の子みたいになってるよ、きなちゃん。お湯あったかい？ちょうどいい？そろそろ出ようか。ブルブルしてね。きなこ賢いな。もうお腹乾いてきたよ、きなちゃん。早い、きなちゃん、お腹乾いてきた。ここも乾いてきたよ、きなちゃん。もうちょっとこっち入れていい？これもう怖くない？このドライヤー。
もうお腹一瞬で乾いてるよ、きなちゃん。眠たい？疲れたな。
なちゃんかわいい。じゃあ出ようか、そろそろな。